まさかの3枠目、うん、どうしてもやりたいってモックさん言うから言ったかな俺。俺の中ではもうおいしんぼでぐったりな感じなんですけど薬物担当のモックさんですけども、そんな担当はした覚えがないですモックさんね、薬物担当ですからこのゲームでしょう。え、そういう流れでいくの？何のゲームですか？何ですか？何ですか？出たー、この画面がシュールだなこれな。うん、みんなわかるかなこのゲーム。チャゲ&マーシーね。違いますよ違いますよ、うん、チャゲじゃない、アスカ&マーシーで。アスカ&マーシーですね。ね、アスカ&マーシー、マーシーこれあれですね、そういう前提においてこのオープニングを見ると楽しいことになってますから。すごいね、もう妖精さんいるからね。妖精さん見えてますからプリンセス行く、どうでも行っちゃうっていうあたりですね。もう年の場合やばいやばい、常に妖精さん見えてる。妖精さん見えてますからねこれもうすごいんだよな、このこれ CD ソニーなんですよこれね。あ関松と一緒だ関松と一緒ですね。これキャラもの流行ってたんですかね。うん、これ選べるんですよね。おすごい、かわいい。これ奥さんの好みはどれですか？差分が分かんないんですけど、いまいち。もうじゃあいいです、順当に左上からいきましょう。どちらも12歳以下となっております。あ、そうですか、そうですか、ね、アイス魔女に囚われてるの、街であまり寄り道しないでね。まあ、若干余裕のあるセリフですけど、まあ、いきましょうか。街で薬を買わないでね。あ、脱いだー。脱いだもうこの辺りも若干こう、いただきます、いただきます。見ちゃいけないものが見えてる感ありますね、うん、マシーですか？マシマシです。プリンセスがいっぱいです。大丈夫かなこの背景がほとんど黒いからモックさんがなんかあ、やばいですねラスボス感ある頑張れ。そもそも今これが何ができるのかっていうところから思い出しておきます。あ、うん、しゃがめるんですね。あ、ちょライフが10減った。なんかありました？あ、上にも打てんだ。なるほど。はい、せせせ。あ、マジ、モクさんにそっくりだね。違います。あ、ハートが回収できる。ゼルダの伝説のブーメランみたいですね。なるほど。懐かしいなーっていう声がありますけど、何が懐かしいでしょうか？なんで懐かしいんでしょうか？バカ殿様に出ていた頃でしょうか？どっちが懐かしいですかね？ゲームですかね？マーシーですかね？ね、面白かったもん。いや、ね、バラエティタレントとしてはかなり逸材でしたね。もったいないですね。やっぱりアイテムとかに似てませんでしたっけ？気のせいかな？なんか打ったらなんか出てきてるの気がするんだけどね。関松より面白そうですね。おいしんぼよりも面白そうですね。おいしんぼよりは確実に面白いです。あーちゃめちゃ。あーちゃめちゃ。あー。死なない。え、それ。セーフ。おお。全然死にはしないんですね。泳げるんですね。うん、すごい。落ちます。落ちそうですね。落ちると何かあんのかな。下に行くのかな。落ちてみます？落ちてみましょうか。下に行くかゲームオーバーかですよ。色変わっただけ？え？嘘。下に向かって撃てないんだ。撃てない。撃てないんだ。何もないと。なぜ色が変わったんでしょうか。よくわかりませんが、とりあえず確認進めて。なんかすごい飛んできましたけど。ああ、こっちは落ちんのかよ。ああ、なるほど。アンダーグラウンドの世界へ。ああ、そういうことですか。アンダーグラウンドですか。あ、さっきのとこから戻るか。戻れるんですか。あ、そういうこと。あ、なるほどね。なるほどね。でも何もないのかな。ここ扉入れたりしない。高いですよこれ。ちょっと待ってよ。入れないんですか。我々の冒険ここで終わっちゃう。え、これ届かなくね。助走助走助走できるのかな。ちょっと気合ですよ気合。よし、よいしょ。あ、当たった。ダッシュできんだこれ。適当なこと言ったら当たった。これなんか今すごい勢いでさ、このお昔の、むずい。あ、そうでもない。あ、いける。いやあ、いけたいけた。ワンミス。あ、え、ダメ。え、ちょっと待って、おい、そんなスペランカーみたいな、いつの。アイスクライマー的な死に方でしたね。そうですね、スクロールで死にましたね。あ、なんかちょっとずつこのゲームが飲み込めてきましたけど、すぐにお腹いっぱい。あれ、モクさんこのゲーム得意だったんじゃないんだ。いや、記憶はございます。あれ、あ、そうなんだ。いや、見だったら見てた記憶あります。あ、そうか。ちょっと定期的に当たっていきますね。
奥さんはこのゲームどんなところが好きなんですか？そうですね、そうですね、あのゲーム性が高いところかな。さっきの確かにゲームって感じがしますね、うん、ゲームやってる感じがするからね、楽しい、楽しい。奥さんタイミング良くないね。そうですね、なんか昔のファミコンゲームのこうまた色変わる、色変わる、なんで色変わるんだあそこ。確かに。お、なんか取った。うん、何取ったっけ、注射器かな。ちょっとここ落ちる、ね、あれ色変わったでしょ、落ちるんだよ。また同じような構造ですね。無限ループかな。無限ループかな。ああ、こっちみんな無限ループかな。こっちみんな、こっちみんな。そして沈んでいく。あ、ちょっとマップ変わった。うん、私はね、本当にあのアクションゲームやると腕が動くタイプの人いるんで、本当に。ああ、それです。F0 とかやらせると敵面な。敵面動きます。F0 結構好きだったんでやったんですけど、ずっとダッシュジャンプじゃないですか。よくわからないところに今頭ぶつけましたね。硬えな。あ、あ、でかい。ハートの器が。あ、取れた。タリスマンが。タリスマン。あ、あ、あれ？戻れる。下あれトラマナ唱えてないとダメージ受ける。あのバリア。結構ダメージ受けるやつね。ダメージ受けちゃう。ジャンプ。ああ、ちょっと待って、ちょっと待って、ああ、え、むずくないこれ。超むずかないこれ。ちょっと流されてみましょう。ツイーン。ああ、なるほど。すごく見えるこれ、うん、確かに。見える見える。水に入ってる。あ、水に入ってると、うん、余計に。あ、これ。ちょっと待ってください。何の話をしてるの？顔だけになる。顔だけになると、すごく木さんが。似てる。これ、入れないんだな。あ、本当だ。あ、これ、あ、確かにちょっともうちょっと自分ではありません、ちょっと僕っぽいですね。でしょ、モクさんの大冒険行けないんですね。そうだ、どうしたらいいんでしょうね。どんどん流されるしかないんじゃないですか。とりあえず左の方行けばなんかきっと。しかもスクロールから戻れないって言ってモクさん流されてる。あ、なんかあるよ。何あれ、なんだろう、なんだ今の。あ、落ちる。やばい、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 確かしない。あそこから落ちたら芸能界から追放される。あ、でもあそこジャンプで登っていけそうですよ。ジャンプ、ジャンプ。あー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 、一番下まで来ちゃった。あ、これでやっとゲー、あ、これで死ぬ。あれ、あれ死んだ、ふかり。どうなってるんだろうこのゲームの、なんかどこで死んでどこで死なないのかが、うん、そうそうそう、それが難しいね。これぶつかってもいきなり死ぬわけじゃないんですね。ライフがあるっぽいっすね。ライフが500あるから。へえ、あ、これか、結構ありますよ。あるね。これがなくなると50回くらいぶつかっていいってことですか。結構強い。50回ぶつかっても大丈夫ですね。すごい頑丈。ワードが取れるのでほとんどの場合ぶつかってはしない気がします。やっぱり3回ぐらい再逮捕される人は違いますね。しぶといってことですね。ああ、なんで滑ってんの？モックさんだから。やめ、僕の重ねるのやめよう。氷のステージ的な。完成で。ね、B ダッシュの速度がね、若干遅いんだよね。あ、ああ。ノックバック。進まねえな。おい、このゲーム。あ、そう。進まないですね。うん。見どころまだ？見どころまだ？このタイミングの悪さ。チャゲ&アスカのモノマネさすぞ。頑張ってください。イエーイ。おお、行った、戻ってきた。あ、戻った。また赤くなってる。いやですね、面倒くさい。妹じゃない、お母さんから電話来た。立ち電話をかけました。リアル母から。今覚醒剤のゲームやってるの。やめてください。やめてください。電話口が不穏になるね。どうしますかね。てかこの画面の変わり映えのしないゲームですねこれね、随分と。まあ、使い回しでしょうね。そうですね、確実に。ああ、ようやくここまで戻ってきました。お、なんか出たよ。出てました、ね、お、お、3ウェイになった。やったね。また中出た。
薬物の瓶が出ました。違うんですよ。違う。違うということにしてあげてください。おお。これはなんかあれですね、あのグラディウスで相手に取ったりぐらいのなんか安心感がありますね。あ、なんかすっげえ。こっちみんな。みんな。もっと左下の画面見てる。ん？右上の見てる。いや、これを見て。右上見てたら気づくと思いますけど。ああ。なんか楽しいことになってる。なんか微妙な過ごし方してるな。あ、即死。え？嘘でしょ。最初からなんかすまねえこのゲーム。うわ。モクさん見どころまだ見どころすまないよ。なんかですね、昔高橋のプレイを見せるときに感じたイライラ感を感じてます。もう体力はあるからぶつかることを良しとして、うん、倒す意味ないもんね。体力は関係ないもんね、あの蟻の山みたいな、うん、あ、蟻の課長レベルかなモクさんって。一撃死はしんどいか。なんでこっち見るんでしょう。わかんない。まだ時間かかりそうっすかね。そうっすね。これこんな時間のかかるゲームでしたっけこれ。そこで右に落ちれば早いんじゃない。さっきのあのスリーメイトってどうしてる？そいつ倒せばいいんだよ。薬が。あれなんか色変わってきたよ。なんかすごい毒食らってる感じになってんだけど。あれ治った。なんで？なんだったんだ今。なんで治ったの？可能性はある。てっきり禁断症状が出たのかと。それに近いもの。さあ即死ゾーンです。ノックバックでやられる。少ししか回復しないな。50回復ですね。この後あ、なんか消えたロックバン通過。勘弁してくださいよ。テクイナー。やったー。あれ、下からの当たり判定ねえんだな。そういうこと。おお。あー、危ねー。すげえアイスクライマー方式。助けスクロールしてる。タイミングよければいけんのかな。あ、そのまま。ああ、もうプリンセスがいっぱい。ああ。なんでこのゲームやろうと思ったんですか。難しいな。うん、難しいな。難しいな。よし、誰か、アイさんやる。無理でしょ。見どころ的なのが何もない。これなんかステージ変えてみようか。ああ、モクさんでできるゲーム1個あったわ。僕にできるゲームがあったら、ぜひ教えてほしいな。でもあと何分？あと20何分ぐらい。結構ありますね。意外とあった。モクさん、急に諦め気味。モクさん、ミルクティーあるよ。あの、モクさん、何しに来たんですかっていう、きついコメントが。ごもっともです。はい、どうぞ。なんかあるぞ。ん？算数1年、計算ゲーム。やったね、これ昔。これできるでしょ。これやってたね。前やってたのね、3、4年だったんですよね。そうですな。あれあれ動きませんね。動きませんね。あ、来ました、来ました。じゃあ、せっかくだから足し算からいこうか。そうだね。足し算からいこう。初心に帰って。そうだね、コース1から始めよう。頑張れ。これ1人でやると2人でやるっていうのは、2人でやる意味あるんですかね。頑張れ、頑張れ。はーい。頑張れ、頑張れ。ハートマーク。すごい、あゆさんの頑張れが聞けた。これは、これは新年から演技がいい。いやいいわ。え、こういうゲームだっけ。今一瞬ゲーム性が分からなくてすごい疲れたんですけど。え、これ何？10にぶつかればいいってこと？答えの数字が出るまで。そうだよね、きっとね。2車線です。一方通行。これぶつかったらどうなるんですかね。死ぬんじゃないですか。死ぬんですかね。これ避けちゃったらアウトなんですよね。あ、こうやって。
はい、これ余計なやつにぶつかったらダメってことか、はい、うん、はい、じゃあ引き算やりますか、引き算やりましょう、もうやった、どんどんと適当な感じにやっていきます。おおー、なんかちょっとゲーム性が変わった。で、うんうん、うん、自分取れない、あ、これか、うさぎか、うさぎさんだ。ちょっと待ってください。なんで上り下りしてるんですか。どういうゲーム性なんですかこれ。これなんかボタン押したら A とか B とか 何も起こらない。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。ゲーム性を誰か教えてください。これえ心ぴょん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 するんじゃ。あ、ゼロゼロ。お、これはモクさんでも答えわかるね。だから答えはわかるんですよ、もちろん。答えはわかるんですよ。いやいや、だからゼロ以外のまたいだどうなる。何も来ない。ああ、いやだからえモクさん引き算できないの。お、なんか趣旨がようやくわかった気がしました。趣旨がわかった。そういうことですか。はいはいはい、違うの。あれ、僕の趣旨の解釈が間違ってるんですか。これどうすればいいんですか。どうすればいいんですか。ちょっと待ってください。え、ま、たさっき4を取ってなんか、あの彼女の元へ走っていきましたよね、ええ、5を取って、あ、取ったえ、どうやって取ったの。わかんねえんだ。なんか適当に何回かまたげばいいってこと。そういうこと。何回かピョンピョンすればいい。あ、来た。あ、クルーズが来ます。やばい、クルーズ来ちゃう。何クルーズって。ニコ生クルーズでいろんなのを見てる人たちが、小林製薬の S 男子ではレトロゲーム中心にプレイしてますが、今日はよりにもよってのタイミングで来ましたね。すごいですね。今夜も奥さん持ってるな。算数ゲーム1年をやってみますけども。この絵面すごいね。ちょっと待って、これまたゲーム性が分かんない。ああ、そういうことか。足し算間違えた。違うんだよ、ゲーム性が。足し算じゃなくてゲーム性が分かんない。12になってるよ。これ何？だからほら、ちょっともう、ダメだ、足し算できないよ。じゃあ、いや、ちょっと、じゃあ引き算お願いします。ちょっと待って、あ、クルーズが去っていきました。あ、待って、ストーカー顔。僕を見捨てないで。お、コメントが正統派なストーカー顔してるって。正統派なんだ。すごい、正統派も正統派じゃん、見えんの。鳥にぶつかんないように言ってくださいね。あ、ゴールはあるじゃないですか、ね、あれですか、ええ、あれですか、そうですか。気球のゴールってなんだろうと思いますけどね。クルーズから降りてくださった皆様ありがとうございます。ありがとうございます。小林製薬の S 端子では毎週平日月水金夜21時からゲーム実況しております。どうも、ストーカー顔が今日はゲストに来ております。ゲストのモックさんが今日はプレイしてます。ストーカー顔の人は滅多に来ません。年に1、2回来たこの間です。あだ名博士っていうコメントもありますね。違います。それは別の人がいます。別な人です。別な人で博士います。実はそちらの方、はい、順調ですね。なんかゲーム性が分かってしまうと普通に、あ、K、 った。カセット入れ替わりました。何になったんですか。残り10分ぐらいですよ。はい。これ何？なんですか。計算ゲームがお飽きになったようで次のゲームに移ろうとしておりますが、横でファミコンガチャガチャ本当にやってる様はなかなかにこうシュールな映像ですね。何、次起動しない。奥さんの嫌いなミルクティーで。やめてください。やめてください。あんたがマジで起動した。ちょっと待って、また計算ゲームかよ。しかもなんか画面がすごいことになってる。あ、やばいやばい。画面がやばい。おい、待って。割り。割り。計算ゲーム3年だよ。割り。かけそば。かけそばで、あ、一人でやるのかな。お、潜水艦。これ答えわかんねえな。やべえ、これ熱いな、これ超むずい。むずいな。むずいな。これ小学3年にできるかな。15÷3。お、正解した。やった。見えなくてもなんとかなる。ノリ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 。すごい、これどこ
どこのあれですか、ちょっと待って、これ本気で分かんない、ね、あれですか、駆逐艦ですか、駆逐艦ですかね、7かな、下は潜水艦の、うん、ですね、ゴーヤですかね、あーやられた、やられた、これね、35歳の方にもちょうどいい、これ、カンコレみたいな感じなんで、カンコレ、カンコレ、壁が全部ノリノリ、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 上からやっぱり爆雷落としますから、駆逐艦ですかね、あれね、駆逐艦ですね、駆逐艦、これはなんとなく分かるぞ、あ、数字初めてちゃんと見えた、これは簡単です、これは簡単ですよ、僕にも分かるね、答えを当てるで、当てるでち、おい、分かる途端にそれかよ、どうなってんだ、すいません、目の方の数字がいまいち分かりません、これゼロじゃないですか、ノリが4つあり、どうですか、ゼロなんですかね、ゼロでしょ、15×8 で、あ、これ8なのか、8ですね、ん？これどうなってんの？どうやって選ぶんだこれ？また編成が分かんない。二段ジャンプ？お、おー、そうですか。あ、いたいたいた。おお。なんかもうすでに画像、あ、だんだん画面が綺麗になってきた。そういうことあるんですね。あるんだね。接触が良くなってきましたね。おお。すごいすごい。なんか正解の方が虚しいのはなんでなんでしょうね。ちょっと見たことない三様数字がありますけどね。そうですね。ですね、アラビアとかにある文字ですかこれ。僕見た記憶がない。カンボジアであの文字見たな。そうですか。カンボジア数学かなこれはね。これ。分かった。もうちょっとバグんねえのかな。おいおいバグる。あーすごいことになったぞこれ。じゃあ掛け算いきまーす。読めません。ハングルみたいになってるけど。読めません。おなんだこれ。時期どれなんでしょう、かっこいいパックマンみたいな、問題が分かんねえな問題がちょっと待ってください、またノリになってる、すいません問題が全く分からないんでクリアの方法が分からないんですあーちょっと待ってくれよこれえ、何これパックマン、パックマンですかね、え、でもその白いの4箇所あるでしょ、そこに入ればいいんじゃない、入ればいいのかな、当てずっぽで入るんじゃない、入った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 、あった、あ、まだ終わんない文字化けして何が何かわからない、これまず問題の定義がわからないからね、うん、そうですね、なんか大学の論文みたいだね定義から始める、定義からは、え、そこ入ればいいんじゃない、入るよ、うん、あ、5、15、うん、15 ちょっと待ってください、おそこも入ろう入ろう、全部入ってこか、あれ毎年以下やってます今、あ、1と5と1と5と6と6、もう1箇所は、うん、なんだこれ、全部開けないとまずね何ちょっと待って、最高得点やっぱり毎年以下なんじゃないかこれ、終わんないんだけど、そして終わらないだからどうしたか、どうしたらいいんだやばい、ニコニコ一番にノリ貼られちゃった奥さん頑張って、ちょっと待ってなんだこれ、ごめんなさい、これまたゲーム性がわからない、頑張れ頑張れ、ああ、答え見えてきたよ、あ、これだんだん接触良くなってくるねだからおかしいじゃん、え、これ今宇宙船かけるのが多数なんだ、え、ちょっと待って、640ってどう、あ、これ時期車だ、 あ、敵も車だわ、え、どういう問題これ、これ問題が分かんない、まだ、あ、なんか上から落ちてきたよ、なんか、あ、ちょっと差がいっぱい落ちてきた、分かんないね、差がいっぱい落ちてきた、あの、掛け算にしてもなんかね、確かに新しいタイプのなんか変なの出た、楽しみ方、あー追い詰められた、詰んだー、これむずい、詰んだじゃなくて詰んだじゃなくてもうゲーム性が詰んでんだよ、腹なんだよこれ、とりあえず全部開けるしかないんじゃない、その1、先生またバグってひどいこと人っていうんじゃない、んじゃない、んですね、あんですね、いやなんですね、感情入ってないかな、怖いです、あの、怖いんですけど、ここからさらにモックさんの映像を重ねる、うん気持ち悪い、なんだか分からない、うわ上の方ちょっとよく分かんないぞもうあのそれで入った数字が何なのかも分かんないんですけどこれどうしたらいいんですか、これどうしたらいいんですか、これ誰か教えてください、あー白くなってきたよ、なんか怪しかった、なんか白、あれニコ生の画面がバグってきたこれとりあえず数字ガンガン取っていこう、そう取っていこう、うん、そういう趣旨なの、全部取っていこう、何回も取っていこう、何回もやっていこう、うん、何回も言っても、言っても、何回も言っても、うん、何回も。でも何を取ったのか分からないよ。左下に9があるのか。ごめん、あの当たってもね、全然悔しくもなんともない。なぜなら何をやっているのか分からないから。うん。ああ、赤くなってきたよ、画面が。うん。
お、さらにいったぞ。じゃあマリさん行ってみようかな。マリさん一人でや、あ、コースに行ってみようかな。一人行ってみようかな。あ、もう何つも分かんないねこれ。むずいよ。これどれが時期なんだ。これかな。あ、これだ、これだ。だからさ、これ何があるのかすら分かんない。ヒントは小学3年っていうことだけですからね。それも出てたよ。お、飛び越えた。具体、あ、もう右にもちょっと見えてきますね。テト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 って書いてある。って書いてある。テトテト。あ、僕の夏休み8月32日だこれ。あー、そういうことか。正解出た。出られんじゃん。じゃあ出らんねえじゃん。ダメじゃん。残り77。ささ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 、ちょっと待って。なんか夢、夢日記。怖いこれ。怖いよ、怖いよ、怖いよ。これ何、あの、これ、うんっていっぱい書いてある。ビブラートかかってます。うーん、よー、最高。チカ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 チ。なんとかショックになる。そうですよ、本当だよ。すいません、もうできることがないんですけど。あ、死んだ。死んだ。ノリ。ノリ、残り。ルイショー。LSD かな。プリンセスがいっぱいの影響かな。マーシーかな。あの、怖い怖い。なんだろう、この背景のすごいバグった感。もうちょっとバグり方直しますか。うん、バグり方を直すっていうのはよくわかんないんだけど。あれ、やめなさい。バグ具合を調節するのやめてください。あ、こんぐらいでどうですか。ちょっとさっきのゲーム何だったのか見てみましょうか。お、お、あ、割り算だったんですね。え、じゃあ 2を取ればいいの、まず。あー、なるほど。あー、フェイント、フェイント。4、4、フェイント。こいつのさ、戻るタイミングがわかんねえんだよ。あー、パラシュートで降りてしまわれた。なるほど。3だね、3。戻れよ、おとなしく。お、2、2、4、3。あまり、あまり3。あパラシュートで降りるんだ。車のやつは何だったの。車、一応助かるんだ。死なないんだ。逃げる、あれ、逃げちゃう。うん、シュールなゲームだね。あ、綺麗になりましたね。あ、綺麗になりましたね。さっきのやつどれでしたっけ。もう割り算、割り算、割り算でしたっけ。コース2、コース、ん、ちょっと待って、さっきのね、もう一回謎を解きたいんだよ。あの、どんなゲームだったのかっていう。あ、車のやつ、車のやつが何だったのか知りたい。どれでしたっけ。割り算じゃないですか。計算かな。1しかやってないと思うね。あ、これだ、あ、これだ。あ、順番にやっていくの、これを。じゃあ5だ、5じゃん。でも5ないよ。5を探すのかな。あ、出さないとまずいけない。うん、あー、あー、エブー、山岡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 、ダメだな。かわいかった。かわいい山岡。山岡入れない。意外に感性がついてるんで難しいですねこれ。これ5をゲットしたとしても、アンキモはもう終わりました。先ほど、はい、先ほどやりました。お、あった。これをこれでいいんだよ。もう一回入る。もう一回入る。あれ？あ、出た。え、そういうこと？正解。で、はい、謎は全て解けましたね。あ、じゃあ次のセクションですね。次ゼロ？じゃあまたモクさん来てください。はーい。はい。次算数4年やってください。はい。あんのそれ。じゃあ今日はこれでね、残り1分ですので、このまま今日はこれで終わりです。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。お付き合いくださった方もありがとうございました。お仕事これからも頑張ってください。ね、皆さんもう、ね、はい、年頭仕事始まってるかと思いますけど。ね、お疲れ様です。そしてね、あの、思う様ゼロを引かないっていうね。じゃあニコ生、ゲームニコ生、またあさって。またあさって。よろしくお願いします。